エンゼルスは8月を8勝19敗で終え、月末には主力選手をウェーバーにかけて放出。8月に獲得したばかりのルーカス、ジオリト投手がガーディアンズへ移籍するなど5選手がチームを去り、チーム再編へ動き出した。今季ア・リーグ西地区の最下位を独走するアスレチックスに敗れたことに、米国のメディア関係者からは半ば呆れたかのような声が上がった。投手陣も不甲斐ないが、打撃陣も不甲斐ないので大谷さえ抑えればってなってるやろ。ドジャースの最強打線の中に入ったらどのような結果になるのか見てみたいな。オフに、ナ・リーグの投手とでもトレードした方が、チームにとっても本人たちにとっても、いいかもしれないレベル。コーチを変えるとか、せめてブルペン投手は全員入れ替えるくらいしないと、エンゼルスは来季も厳しいやろな。トラウトや全盛期の二刀流大谷がいても無理なのだから、優勝は無理やろな。エンゼルスは日本人トレーナーがいるのであまり批判したくないが、さすがに怪我が多すぎるのとフロントが金儲け路線に偏りすぎている。選手の力があるうちはまだ良かったが選手の質が落ちモチベーションもなくなり、脳なし策なし首脳陣じゃ勝てるはずないわな。とにかく、エンゼルスの弱点は先発投手の成績が悪いことやな。もう試合も楽しくなくなったね。せめて大谷だけでも活躍してくれたらと思ってたけど、それもない。アスレチックスは再建期から徐々に良くなり出すから来年はアスレチックスとエンゼルスの再開争いをすると思う。故障者離脱だらけで2軍みたいなのもあるから、こういう結果にはなるわな。現体制では全く勝てないことは世界中に証明済みだから、エンゼルスは球団を売却して新体制でゼロから出直すしか将来はないやろ。アスレチックス相手に無様な負け方をするエンゼルス、もうモチベーションだだ下がりだし見せられ続けるのはたまらないわ。大谷が来季からドジャースで活躍できるよう一日でも早く治療に専念してほしいと多くのファンは願っている。